どなたさんもようこそご覧いただきましてありがとうさんでございます、今日は昔の話をさせてもらおうかなと思うんでございますけど、昔、そうやね、坊やよい子だねんねしな、日本昔話でございますね、昔話の代表いたまあ桃太郎さんですかね、桃太郎さんね、昔あのこれ手話でございます。あのちょっとこなしたら昨日ですって、こっちって明日です、それから大きくでやると昔ですわね、あるところにおじいちゃんとおばあちゃんが住んでたんですね。あの男の人がね腰が曲がっておじいちゃまね、女の人が腰が曲がっておばあちゃまね、お兄ちゃんが腰が曲がりますと泥棒ちゃまというわけでございますけどね、昔あるところにおじいちゃんとおばあちゃんが住んでおりましたね。おじいちゃんは山に芝刈りに行ったんでございます。おばあちゃんは川に洗濯に行ったんでございますね。おばあちゃんね、洗濯してますとね、えらい急にお腹が空いてきた。ああ、お腹空いたなあ。洗濯もそこそこにしてね、うちに帰りましてね、なんか食べるもんないかいなと思いましたらね、ああ、よかった。朝ふかしておいたお芋があったやないかいな。これ、ああ、よかった、よかった。そこにあったお芋全部食べてしまいましたですわ。そしたらね、おばあちゃんお腹いっぱいになりましてね、お腹が張ってきて、後ろの方からプーッと大きなおならをしてしもたんですわ。そしたらそのおならが風に乗りましてね、山の方まで来ました。おじいちゃんのいる山まで。おじいちゃん芝を刈らずに草刈ったという話でございますね。お分かりになりましたでしょうかね。もうこれ一つ目のお話でした。二つ目のお話、鶴の恩返しをお話ご存知ですか。鶴の恩返し、鶴がね罠にかかったんですわ。それからね、おじいちゃんね助けてあげた。そしたらその晩におじいちゃんの家にね、綺麗な女の人が訪ねてきましてね、すいません道に迷ったから止めてくださいとこう言うんですわ。うん、おじいちゃんこんなむさ苦しい家やけど、まあこの部屋使ってくださいと案内しましたらね、その女の人が、いや絶対開けないでくださいね、見ないでくださいねとこう言うんですね。もうそりゃそうやな、女の人の部屋覗いたらいかん、覗いたらあかんと思ってましたら、中からトントンカタントントンカタンと音がするわけです。なんやろなおじいちゃん、トントンカタントントンカタン、おじいちゃんなんやろな思いましてね、そーっと見ましたらね、鶴が自分の羽を抜いてね、反物を作ってくれてたという話でございましょうね。これが落語になりますと違うんでございますね。鶴がね罠にかかってたからね、助けてあげるんですわ。そしたらね、その場同じように綺麗な女の人がおじいちゃんの家訪ねてきましてね、道に迷ったから止めてくださいとこう言うんですわね。そしたらおじいちゃん、どうぞこの部屋使ってください、絶対見ないでくださいね、開けないでくださいね。おじいちゃんどっかで聞いた話やな思ってました。中からトントンカタントントンカタン、はあ、鶴の恩返しに来てくれた、いや間違いないわと喜んでおりましたら、中からトントンカタントントンカタントンタンカタンゴタンガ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 タン、えらい音がしまして、その音がしばらく続いておりましたんですわ。そしたらシーンと静まりまして、何の音もせんようになった。おじいちゃんどないなってんねやろな思いましてね、そうと部屋を覗きました。その部屋にあった火災道具一切が全部なくなってたというね、
鶴じゃなくて詐欺やったという話でございます、ね、おじいちゃんはあの鴨でございましたよね、ほんまにね、こんな話でございます。三つ目だんだん難しになりますからね、ちゃんと聞いといてくださいよ、裏の畑でポチがなく正直じいさん掘ったなら大判小判がザクザク出てくるんですね。あの花咲じいさんの話でございますね、皆さんご存知ですか、花咲じいさんの話ね、でね、隣のおじいさんものすごい悪いおじいさんでございました。おじいさんがね、そのおじいさんが妻ポチ貸してくれポチ貸してくれ、その賢いポチ貸してくれ、無理やり連れてくるんですわ。で自分の畑にね連れて行って、どこに大判小判があるんや、泣け泣けとポチに言うんですけども、一個も泣かへんね、え、まあちこち連れ回すんですよ。それから一個も泣かへんポチが。おじいちゃん腹立ちましてね、ポチの尻尾をぐーっと使いまして、ぐるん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 回すんですわ。そしたらポチが、花さんかじいさんとこう、ね、花さんかじいさん、花咲かじいさんのお話でございました。ありがとうございました。